ニャンニャンフルーツパラダイスです。今日も玉釣り作業をしていきたいと思います。沖縄県は、台風の影響でちょっと大雨になって雲も見ての通り速いペースで動いています。まだビニールは飛んでないです。三連島の一番端っこですな。一番風が当たりやすい場所のビニールなんですけど、ちょっともう強く膨らんだりしてるので、風でちょっともしかすると怪しいです。ただいま6月の1日12時を回ったところですね。今1時ぐらいなんですけど、風がビュービュー吹いてるんですけど、中のマンゴーはかすかに揺れてます。かすかに揺れてる感じです。この谷にハウスバンドくくりつけて上のビニール飛ばないようにしようとしたんですけど、やはり上のシーコーがこのように全部あれなので、ちょっと違うアプローチで考えないといけないです。もしやるとすれば、この柱の横にパイプを全部走らせて、そこにハウスバンドくくりつけるしか台風対策が取れなさそうです。
このように雨どいがないのでダイレクトに水が流れてきます。